和成さん、お誕生日おめでとうございます。亀吉も一緒にみんなでお祝いしましょう。みんながいるから。カズナリの誕生日、今日だけはライム返してやってもいい。日付超えたら即ブロックだけど。今日は一回サプライズはしないけど、今年は一応用意したっすよ。三好さん、もらってくれますか？俺、カズナリ、おめ、俺の写真インステにあげるときは見バレ防止のスタンプ必須でよろ。監督さん、カズ、おめだよ。私のブログ記事もこんにゃく牛奶に大人気よ。次はインスタデビューね。日本の夜、カズナリ、誕生日おめでとう。いつも素晴らしいデザインをありがとう。若い才能に乾杯。安心して。カズナリ、誕生日おめでとう。今日くらいはツーショット撮らせてやってもいい。俺主演のドラ。カズニャリ、誕生日おめでとにゃ。あの時はありがとにゃ。これからも頼りにしてるにゃ。俺はもう寝るよ。寝る子は育つって言うでしょ。カズくん、お誕生日おめでとう。今日のおやつは僕が用意するから楽しみにしててね。今日は宿題いっぱい出さ。カズ、ハッピーバースデー。また同い年になれたね。記念の三角あげる。一日お疲れ。今日は300円。カズさん、誕生日おめでとう。今年の夏はいっぱい一緒に海で遊ぼうね。お肌のために早く。俺だ。おさおめー、カズナリと一緒に学校行くのとか変な感じだけど、いろいろ教えてくれて助かるわ。うん、カズナリさん、おめっす。その、一緒に撮った写真、今度まとめて送ってくれねえか。
これか。カズくん、誕生日おめでとう。今年もワンワンコンビで吠えてこうね。ワンワン。今日、カズナリ、おめでとう。そろそろ食べ歩きマップの第2弾も作りたいな。デザインは任せた。お疲れ。三好、おめでとう。デザイナーとしての実力は認めるが、その呼び方どうにかならねえのか。ずいぶんお疲れだな。仕方ねえ、ねぎらってやるよ。今日も一日頑張ったな。カズナリさんおめでとう。いろいろつて紹介してくれてサンキューな。今後にしっかり生かしてくんで。カズくん、おたおめえ、超点上げでよろぴこ。使い方合ってる。夜風が気持ちいいですね。三好、誕生日おめでとう。ゴッドザ仕込み王子スマイルの写真が欲しい。検討しておく。晩飯は町内一周走ってか。カズナリの誕生日、ハッピーバースデーの歌、今年は2フレーズ歌ってあげた。おめでとう。夕飯はマシュマ…カズナリくん、ハピバちゃんなのだよ。おお、この話し方をすると司教ワキワキヤバタンだ。月の美しさに見入られてしまった。カズ、誕生日おめでとう。一緒に海外旅行もいいけど、たまには国内も行ってみない？暗くなってきたね。三好、誕生日おめでとう。この機会に日本の若者言葉についても理解を深めていきたい。一日の疲れはその日のうちに取るのが最良だ。